が集まってですね、ちょうど10年ぐらい前から始めまして、去年、おととしですか、周年コンサートみたいなのをですね、やらせていただいたところになります。見るか見るか、戻るか方、拍手。はい、それでは次の曲はですね、方言のどこかでという曲で、日本語で、歌う曲ですけど、もともとはボリビアのですね、歴史小曲の曲です。なんとなくメロディー聞いたことあるかなって人いるかもしれません。女性2人できれいに守っていきますので、よろしくお願いします。
dia teve um, sei lá, onde ela avisou eu, quando eu levar o pai. Fui. Conheceu ela falando. 盛り上がってきたら手拍子して一緒に乗っちゃってください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。
フローレの曲がありますので、あとピンクの曲それではつなばピータ小芋ちゃんっていう、大好きなんですけども、皆さんにちょっと協力してほしいのは「きればらきはっ!」ってやるところがあるので、はっ一緒にやってください。ミルカミルカね、みんなと一緒に盛り上がるかね、こういうとこがあるのでよろしくお願いします。違うみたいです。Pero me está yendo bien, usted lo ha hecho dos felicitaciones. Una y esta como
¿Qué dice usted? Yo me he hecho. いいですか、大丈夫ですか。Yo le digo, mire, así inspírase de este señor. Pero entonces